水なく潜ったら面白いでね。水なくぐるっと一回潜ったらそのまま出てこう。大学生の鉄板ネタだ。いつも水深さ今のなんかな、空まで来るから。両足固定してんじゃん。取れるのに。あそこ乗れとるとこがあるじゃん、途中に。あこまで来て今引いとるかもしれんよ。な、あれで引いとっちゃう。そうそうそう、次のまで。俺青森行った時さ、高いので。あんなになったらこう上がるんじゃん。上がるね。スノボは違うじゃん。対向くって。私 U ターンするの。だって、じゃあそのまま座っとったら向こう向いていくって。
が2100トン、成果が1170トンに達する、まさに東京の台所です。大量だな。一人じゃ一生かかっても食べきれないよ。右手に見えますうっそうとした木立に囲まれたところは浜離宮庭園です。浜離宮って江戸時代に将軍家が完成させた庭園よ。その後皇室の園遊地になったの。この庭園は海水を引いた回遊式臨海庭園という独自の形式を持ち、現在は特別史跡として一般公開されておりますです。はい。近くから伊豆七島や小笠原諸島への便が発着しています。ここも再開発によって大量の様変わりをしました。東京海洋大学港に臨む竹芝運動公園、勇気や竹芝、アジュール竹芝などの船乗るって言ってたもん。今後も浜松町一帯とともに日本のマンハッタンとも言われる景観を見せております。海洋大学の船があるんでしょ。ここら辺が海洋大学。品川にもある。ここにもなんかある。ここからここってさ、あれ出てきます。あ、そうだ。
され、テレコムセンターなど世界でも最先端の情報機能を持つオフィスビル群、国際展示場、ビッグサイト、高層マンション、都市型シーサイドホテル、ショッピングモール、海浜公園などなど、新しい時代にふさわしい都市が誕生しつつあるんです。まさに未来の街って感じだね。専門家らの一致した意見です。実際、金第一書記は党大会で核開発を継続することを宣言しています。で、今回この核化という言葉を使った狙いなんですが、大きく2つあります。一つは核保有国としての地位を世界に認めてもらいたいということです。アメリカや中国など国際的に核の保有を認められている国と同じ地位を認めてもらった上で、共同の立場からさまざまな交渉を行っていきたい思惑があります。で、もう一つは国連などによる強い制裁が少しでも緩和するよう、その突破口にしたいと各国に揺さぶりをかける狙いがあるとみられます。特に中国、ロシアなどを意識しているとみられます。北朝鮮はこれまでも、その核の保有についてはアピールしてきました。しかし今回の党大会を機に一段さらにステージを上げて核保有国であることを前提に行動を始める、こういった意思表示であるとみられます。西村さんの報告にもありますように、やはり今回は大国と肩を並べる核保有国なんですという宣言なんでしょうか。そうですね、日本政府も同じ見方をしてますね。それと同時に祖父のキム・イルソン国家主席、それにキム・ジョンイルお父さんの総書記、この2人と比肩するだけのリーダーの地位を確保したんだ、そういうアピールをこの党大会の場を利用してキム・ジョンウン氏は伝えたかった。そう思うと、でもじゃあこれからどんな国を目指していくのかっていうのが周りが一番気になる。そうですね、この中の演説の中で一番特徴的なのはですね、核に特化してるんですね。しかし内政、売上民生については何の成果も語っていない。その意味ではですね、非常に孤立感、それから同時にプライドが同居している、その発言が今回の党大会の演説ではないというのが日本政府の見方です。まだちょっと心細い部分を隠しながらこう続けることとにりわけ中国から非常に厳しく対応されていることに対する孤立感というのがあるんだと思うんですね。今後の核実験もどうなのかというのは大変気になるところです。はい。では続きましては1台のカメラで真実に迫る1カメ。